世界の歴史キュレーションプログラム古典ラジオ。世界の歴史キュレーションプログラム古典ラジオ、パーソナリティの株式会社ブック代表樋口清則です。はい、株式会社古典の深井龍之介です。はい、同じく株式会社古典の楊英氏です。同じく株式会社古典の室越龍之介です。このラジオは歴史を愛し歴史の面白さを知りすぎてしまった深井さんを代表とする株式会社古典の3人と一緒に、学校の授業ではなかなか学べない国内外の歴史の面白さを学んじゃおうという番組です。お願いします。はい、お願いします。これね、ポッドキャストで聞いてる方は分かんないと思うんですけど、 YouTube で見てる方はちょっと、暗くないですか、この照明が、部屋が、スタジオ、今日部屋暗いですね、めちゃくちゃ暗いですね。まるで地獄への入り口ですねちょっと待って、いやそうは思わんかったけどやとしたらなんでなんで地獄への、そうなんですよ、なんで暗いんですかこれは、はい、これなんか明るかったんですよ、この前が、部屋が、明るいなと思って暗くしたっていうなんか、ね、最近深井さんがね、光に弱いっていうことに気づいた。目が、そう、自分の目が光に弱かったことに気づいたんですよ、弱かったんですよ、ずっと。もともと多分ずっと弱くて、光で頭痛になってたんですけど、光のせいで頭痛だってことに知らなかったんですよね、マジで生物的に弱いっすよ光だってなって。面白いですよ、ウェブ会議の時にぼーっと薄く光る深井くんの顔だけが見えるんですよ画面上で大丈夫、はい、部屋暗いんで僕の部屋、もうレンブラントの絵みたいになってるいいなってみんなで突っ込んでるいやでもなんかね、今日今からやるテーマとね、もしかしたらリンクするかもしれないですね。そうですよね、はい、ということでやっていきましょうかはい、はい、老いと死の歴史、地球に生きる人類の逃れられぬ定めということで、はい、老いと死ですか。老いと死ですね。これはなんかヘビーなテーマに聞こえるんですけども、まあもともとね、はいはいはい、その老いと障害の歴史をやろうとしてたんですよ。したら老いと障害関係ないってことに気づいてきて、うん、なるほど、全然別のものだっていうのが当たり前っちゃ当たり前なんですけど、うん、なんか気づいてきて、はいはい、なんで三部作に実は今しようとしてまして、おろ、うん、今回のシリーズが老いと死の歴史、うん、で二つ目が、障害の歴史、うん、そして三つ目が社会福祉の歴史、はいはいはい、でもう障害と社会福祉ももうすでにだいぶ調べ終わってるんですけど、うんうん、これを三部作として出そうっていう風になりましたね。これは興味ありますね、うん、だから社会福祉という意味では共通してますからね、うん、老いと障害、そうですね、もともとはね、はい、まあでもやっぱりあんまり関係ないんですよね。なるほど。ちなみに老いと死も関係なかったんですよ。え、びっくりするけどえ、後で言いますけど、うん、老いと死も関係ないんですよ、うん、へー、まあ、若くても死ぬからですね、昔は。まあまあまあ、それはそう、老いるから死ぬとかじゃなくて、死と老いるが関係ない認知で捉えられてるんで、これも僕たちのバイアスだったことが調べながら気づけきたみたいな。え、でも老いたら死にますよね。関係ないんですよ、老いなくても死ぬんですよ人間って。まあまあ、でも死ぬこともあるけど、はい、っていう感じなんですよ。老いなくてじゃないんですよ、だから感覚が。え何を言っているの。あ、まあまあ、あんまり関係ないですね。なるほど。もちろん老いたらいつか死にますけど、はい、老いなくても死ぬ文明というか、そういう社会に生きてると、うん、やっぱり老いるから死ぬっていう感覚ではなくて、人は死ぬよねみたいな、うん、そうかそうか、で老いるよねにもなるし、なんなら老いる前に死んだりしてることが多かったりもするんで、うん、ほうほうほう、なんか老いたな、だから死ぬなみたいな、人生の終末期を見れる機会とかの方が少なかったりする、うん、うわー、ちょっとピンときてないですね、まあ、言われりゃ分かるんですけど、うん、っていう、結構だから我々社会のバイアスみたいなのが多かったんですよね、うん、今回面白かったですね、まあ、ちょっとそれをおいおい紹介していくんですけど、おいだけに、はい、うまいこと言うなさすがな、古典ラジオうまいこと言うな、樋口さん偉いな今のも偉いって言われるんですよ嫌だな、置いてきてこの空気嫌だな嫌だなでね、その、うん、老いを調べたんですよ、うん、頑張って、はい、頑張って調べたものの、まず一つには老いっていうものに対する研究が世界的に大して多くない、うんまあ、これ人文学への投資の欠乏だと思ってるんだけど、うん、そこまで研究がうまいこと回ってないことによって、
あんまりなかったんですね。文献自体があんまりなかったし、他の今までやってきたシリーズの歴史とかに比べると、そのデータ自体、元データ自体が、例えば文学作品とか神話とかから老人がどう扱われてたかを推察するみたいなやつが多かったりして、あまり確からしくないなって思いながら僕たち読んでるんですよね。だから今回の内容っていうのが、ちょっともう少し研究が進んだらもう簡単に覆されるような内容かもしれないし、あまりちょっと今までに比べると、今までも 100% の確証で喋ってるわけじゃないんだけれども、明らかに研究が進んでない。なるほど。まあ老いを扱っている研究者同士の間の見解もかなり揺れてるっていう感じで、そう、っていうのがあったので、ちょっと一応前置きとしてそういうのがあるよねっていうのはちょっと知っとってほしいですよね。わかりました。これ本当はだから人文学に投資するってこういうのが研究されるってことなんだよね。まあ、老いに関する研究があるにしても、例えば医学とか福祉とか、そういった領域での研究にこう傾いてる状況なんですよね。今深井君が言ってるのは人文学的な領域での老いの研究っていうのは意外に貧弱だったね。意外に貧弱だった、まあそれがどういうことかっていうのは、その人文学に投資しないってことはどういうことかみたいな、今回のシリーズで結構わかると思うんですけど、老いなんですけども、今の日本の社会って65歳以上の老人人口っていうのが3割近くいますよね。 29.1%、で2040年には 35% まで伸びるというふうに言われてると、で平均寿命みたいなのもすごい伸びてて、2019年の時点での男性の平均寿命が 81.4 歳、女性で 87.5 歳。平均寿命そんな伸びてるんですか。これね、でもなんか平均寿命って平均余命らしくて、2019年に生まれた赤ちゃんが何歳まで生きるかの推察らしい。平均で。だから今がこの年齢だというわけではないそうなんですけど、まあでも女性で 87.5 ってなるよね。90歳ぐらいでしょ、だって平均で。すごいじゃないですか。すごいね。はい。でこの老人人口が多いみたいなことによって、いくつかやっぱり社会問題として認識されてることがありますよね。まあ老年期の生きがいみたいなのどうするか問題とか、年金問題とか、もらえるのかとか、それで生活できるのかとかもありますし、あと高齢者介護ですよね、介護をちゃんとできるのかっていうのもありますし、あとはエイジズムと呼ばれたりするらしいんですけど、年齢の差別ですよね。これどっちもあると思いますけど、若いからもあると思うし、年だからというのもあると思うんですけど、こういういろんな課題が出てきてますよね。あと個人にとっても老いっていうものがさ、結構やっぱ考えることに意義はやっぱあるんだよね。これだけその高齢化していく社会の中にあって、でその老いの特徴っていろいろあるんですけれども、例えばそもそも生物学的に避けられないっていう人間にとってですよね。やっぱどうしても身体的に老いていくじゃないですか。避けられない現象としてあると、まあ多くの人は自分がいずれ老いると思いながら生きてるわけですよね。だからこの状態っていうのは人間にすごく特徴的で、人間が老いることを前提にして設計されているっていうふうに言ってもいいわけじゃないですか。まあ、あとはその老いって常に先にある現象なんですよね。誰もがもういずれ老いると思いながら、まあ、生きてるっていうのが また一つ老いの特徴でもあるわけなんですよね。でなんか我々人間って老いて死ぬっていうのは当たり前だと思ってるんですけれども、実は老いることのできる生物って少ないんですよね。はい、例えばセミとかさ、ね、こう夏が終わると死んでしまうじゃないですか。この間まで鳴って元気に鳴いていたのに、次の日にはもう命が尽きるみたいなことが起きてるじゃないですか。あとは鮭とかもそうですよね。鮭って川をですね、遡りながら遡ってその卵を産むっていうことで知られてるんですけれども、卵を産むとあっという間に死んでしまうんですよ。老いるっていうプロセスがないんですよね。はい、何が言いたいかというと、こう野生動物で老いることって実は難しいんですよね。本当に体力が落ちれば天敵にすぐ襲われたりするし、暑さとか寒さとか飢えとかで、そういった自然淘汰のエネルギーがバンってかかってきて、老いる間もなくもう死んでしまうっていう風な現象が普通の野生動物で起きてるんですよ。確かに、はい、本当っすね、はい、で一方では普通の動物の中にも老いるっていう、老いることができる動物もあるんですよね。それがペットとか動物園の動物なんですよ。これはつまり何かというと、人間が作り出した環境に暮らしている動物だけなんですよね。
人間が作り出した環境の中で自然淘汰のこの圧を軽減できる環境を人工的に作り出して、そこに動物を放り込んだことによってそこの動物は老いることができるようになったっていう。はい、でしかも人間が接するのってそういう動物が多いから、うん、ペットや動物園が多いから、うんうんうん、動物って普通に老いるよねっていう感覚やったんですけど、うんうん、いきなりもうバーンってやられてます、ね、改めて考えると老いって実は盲点を老いに対して持ってるっていうことが多い現象なんですよ。本当や、はい、そうなんですよね。だからさっき言ったその老いと死があんまり関係ないっていうのは、うん、この話からもう少し分かりやすくなりますよね。本当や、うん、関係ないんですよね。うん、老いて死ぬことができる環境が作れたのって結構最近なんですよ、うんうん、はい、人間にとってもですね。だから老いても生きることができたからってことですもんね、うん、そうですね、はい、なるほど。で、まずもってですね、老人って何なのかっていう話があります、うん、何をもって人類は老人を老人と認識してきたのかっていうことですよね。はい、これいきなり衝撃的なんですけど、うん、言われてみれば当たり前なんだが、うん、基本的に一部の貴族社会などを除いて、うん、ほとんどの時代において、うん、人は年齢によって老人か老人じゃないかを決めてるわけではないっていうのが本を読んできて分かってきた、うん、今、僕たちの社会では何歳から高齢者とか何歳から後期高齢者とか決めてるじゃないですか。決めてますね。だからそれ年過ぎたらなんとなくおじいちゃんとかおばあちゃんだ、還暦過ぎたらおじいちゃんおばあちゃんだよねみたいな感覚あるけど、うんうん、それはごく一部の社会でだけやられてたっていうことなんですよ、うん、そうか。なんでそう言ってるかというと年金もらうことになるからみたいな、うん、あと戸籍管理とかしてないと人の年齢とかを正確に把握するとこもないし、うん、年齢を正確に把握してない社会において、うん、じゃあ何をもって老人老人じゃないみたいなのが決められているかっていうと、基本的には体力的に仕事ができなくなるかならないかで決まってる。だからずっと働いてたら農作業とかずっとできてるんだったら、うん、別に老人扱いされないし、それで働けなくなれば急に扱いがこう変わっていくみたいな。そりゃそうだ、言われてみれば、はい、はいはいはい、っていうのがあります、はいはい、でさっき他の動物とかつい最近の時代まで人間もその老いることが難しかったよねみたいな話をしたんですけど、うん、実際には老いてる人はいるんですよね、うん、20世紀になる前のどんな時代においても何パーセントか60歳以上みたいな人がいるわけです、うん、年齢的に、うん、なんでそのいないわけじゃない。そうですね、多分古典ラジオで紹介してきた人も結構80まで生きたみたいな人が、はい、そうですよね、いますよね、はい、普通に、はいはい、例えばその紀元1世紀の時のローマ帝国の人口のうち6から8% は60歳以上だったんじゃないかっていうふうに言われているんですね、はいはいはい、まあ、紀元1世紀のローマ帝国めっちゃ歴史上結構いい状態の時ですからね。そうですね、ちゃんと文明があるね、まあ、その時で大体 6-8%、うん、そう、めちゃくちゃ豊かな、うん、普通に都会みたいな、うん、4階建ての建物があるところなんで、うん、2000年前だけど、うん、まあ、そこで 6-8% ぐらい60歳以上の人がいたみたいな、うんうん、でやっぱりそのデータ残ってないけどもう少しそういう文明化されてない土地とかだと多分この割合は減るんでしょうね、うん、さっき言った自然の淘汰の方にやっぱ近くなっちゃう、うん、はいはいはい、とは思うんですけど、はい、まあまずいますね、昔からいるんだっていうことをここで言ってます、うんうん、はい、ただいるんだけれどもこの人たちをさっき言ったように年齢区分でじゃあ60歳になったんでもうおじいちゃんだねおばあちゃんだねとか言うわけじゃなくて、うん、体力的に仕事ができるかできないかで決まっているし、うん、年齢区分じゃなくて体力で決めてるってことはどういうことかというとめちゃくちゃ個人差があるってことなんですよね。そう、絶対そうよ、もうなんか40代でめちゃくちゃ老いてるっていう風に認定される人もいれば、うん、70歳とか80歳になっても元気で働いてるからなんか老いたねって見えない人もいる、うん、っていうことがこれ言われてみりゃ当たり前なんですけど、うん、僕たちが年齢区分をすることに慣れすぎてて当たり前だと思えてないみたいな。本当や、はい、俺ここスタジオ4階なんですけど上がってきた時喋れないぐらい息切れしてますその区分で言うともう俺老いてますね、老い始めてそうですね、うん、そうまだでも働けるんで、まあそうかギリね、うん、はい、働けるか働けないかがものすごい分岐点なんですよね。そうか、老人と認識されてきたのかの老人っていうのは働けない人っていう今定義で話してる、うん、そういうことです、っていう、まあ、はい、定義っていうか、はい、中心
はいはいはい、その働けなくなった人を中心として、うん、まあ、うん、そのぼやっとしたグラデーションの中をなんとなく老人と認知してるんですよね、人類って。で、まあだから年齢区分してないのでめちゃくちゃ個人差があるよっていう話なんですけど、うん、まあ、実例としてですね、いろんな地域の例があります、うん、例えば6から10世紀にかけてのトルコモンゴル族では、うん、一部の老女たちは聖女と呼ばれている。聖女っていうのは、はい、あの聖なる女性という意味ですね、はいはいはい、で一部の老人は尊敬され、最高神は老いたる不赦、不赦っていうのはまあ止めるものですよね、うん、と呼ばれていたが、悪の作用をもたらす権威をかけられて殺された老人もいる、うん、健康な老人だけを尊敬して残りの老人はなおざりにする、もしくは場合によっては捨てたり締め殺したりしていた。これ6から10世紀にかけてのトルコモンゴル族の話、これがどれだけ正確かが分かんないっていうのがさっきの僕の冒頭の話なんですけど、こういう話もあると。で、あのこれは要は元気な人とか尊敬される人は聖女って呼ばれてるんだけど、そうじゃない人は締め殺されてるっていう、要は人によって全く扱いが違うという例ですよね。なのでこれから何を言うかというと、老人だからどうっていう扱い方は誰もしてないんですよ、うんうんうん、この人がどんな人か、うん、どういうことができる人かによって扱いが分岐してるっていうめちゃくちゃ当たり前の話なんだけど、うんうん、恐ろしい話だよ ねめちゃくちゃ当たり前の話なんだけど、うんうん、年取ったからどうとかじゃないんですよね、うんうん、はい、あとサブサハラアフリカ、これはあの南の方のアフリカですね、うん、部族の老人のうちの 2,3 人は神聖視されていた、うん、超自然の序列の中で神と霊に続く第三の地位を与えられていた。しかし他の者たちを排除されていると。あとナイジェリアのティブ族っていうところですね、老人たちの特権の源となっているのは彼らの文化的な寄与だったと、まあ、文化的に寄与している人たちは特権階級だったってことですね。で公には老人たちはみんな尊敬されてるんだけど、実際には様々な知識と能力を所有している場合にしか権威を持たずに、そうじゃない場合はどんな職務も与えられずに扶養され、まあ、丁寧には扱われるんだけど無価値なものとして見なされていた、はいはいはい、っていうのはこのナイジェリアのなんか全然違いますよね。なるほどなるほど、はい、このティブ族は基本的には尊重してたっていう話なんだけれども、うん、そこの中にも個人差はあった当たり前の話ですけどね、うん、でヨーロッパの中世ですね、10から12世紀のヨーロッパ中世でも老人の扱われ方っていうのがめちゃくちゃ個別的だったそうです、うんうん、で特に中世初期っていうのはコントラストが強い時代で、身分の低い人々っていうのはあの若者の言いなりになっていた、うん、老人が、うん、ただその超自然の関わり、まあ、その宗教的な領域ですね、そこは結構老人の人たちが法的にはまあ特権はなかったんだけど重要なポストを占めていたと、はいはいはい、ちなみにマルセイユの9世紀の記録には貧しい農民の間でも成人の 11% 以上が60歳を超えていたらしい。おお、じゃあまあ、まあまあ、いるんですよね。はいはいはい、いはするみたいですね。もう中世ぐらいになると。うん、はい。しかしながら一般の老人についてほとんど記述がない。うん。これ多分社会的にあんまり問題になってなかった。から老人という単位で切り出して何かを語るみたいなことがなされてないっていうことなんですよね。うん、そうかそうか。はい、この時は多分大多数が家族に養われていただろう、うん、けれども権力も地位もなく、まあ、死を待ちながら細々と暮らしていたと思われるって書いてありましたね。うん、ケルト人やゲルマン人の法律によると父親の体力が衰えるとその権威は消滅するという慣習があったと、うん、体力を失った父親の扱いは周囲の意に任せられる。うん、なるほど、はい、法律にあったんですね、うん、そうですね、だからやっぱ体力が大事だったってことですよね、うん、で繰り返しになるけど宗教界では重要なポストについていて、例えばだけど教皇の人たちですよね、はいはいはい、あの年齢が分かってる人19人いるらしいんですけど、この人たちを見ていくと、うん、就任時の平均年齢が 54.3 歳だそうです。うん、はい、そのうち6人が選出された時に60歳以上だった。うん、うん、ただあのこのように宗教界でも年齢が上の人たちがその権威を持ってたり特権を持ってたりすることが傾向として多かったんだけれども、うん、この世界でも年齢を特別視するということはやっぱりやってなかったと。ほうほうほう、何歳だからどうみたいなことは考えてなかったってことですね。なるほどなるほど、はい、自然と年齢が上の方の人たちが宗教界では地位を占めていたっていう話になります。
はい、やっぱ何なんですかね、説得力があるのか何なのかって感じなんですけど、これ後で言いますけど、うん、そのフロー型の社会なのかストック型の社会なのかが結構その年齢が上の人がどれぐらいの地位を持つかと関係していて、反復的でストック型の社会だとやっぱものすごくその年齢が上の方の人たちが優位なんですよね。あ、面白そうそれ、はい、宗教がまさにそれなので、当たり前っちゃ当たり前だけど新しい変化が少なくて反復的にずっと同じことをしないといけないとかいう社会だと年齢が上の人たちの方が有利になっていく、うん、そうだね。さらにそれをこう特権階級としてまこう貯めていけるみたいなのも出てくるんで、なるほどね、はい、なんかだって僕らが子供の時にね言われていた神様のパッて思いつくのって白ひげのおじいちゃんですもんね。そうですよね、うん、はい、あれでなんか20代ぐらいの隆々とした若者じゃないですもんね。そうですね、うん、わしはって言ってる感じですからね。確かに賢者感がありますね。そう賢者っていうイメージですよね、うん、まあ、それも社会によってね実は違うんですよね。神様みたいなその尊敬すべき対象が若者の姿で描かれるのか老人の姿で描かれるのかっていうのはやっぱりあの社会によって実は違います。同じ神様でも描かれ方が分岐したりもするわけですね、時代によって。はい、ただ、今まで話してきたことはその年齢区分をしていないよってことと、うん、あらゆる社会で個人差がめちゃくちゃあったよと、はいはい、ただ宗教界とかだと少し重用される傾向があるよって話をしてるんですけれども、はいはい、まあ、老いというもの自体に対してはやはりネガティブな感情を持ってたみたいです、うん、これはなぜかというと肉体的に衰えていくから、うん、当たり前ですけどね、うん、ある意味ね、肉体が大事じゃないですか。今の時代とかはまあいろんな補助があったりとかいろんなその技術的なサポートもあったりしますけど、うん、車椅子とかもあったりとかいろいろあるじゃないですか、うん、これがその昔とかだとやっぱり強いとかってめっちゃ重要で、うん、これ三国志の時かなんかにも言ったけど背が高くて強いとかがものすごい重要だったりするので、うんうん、まあ、そういうような社会の時に肉体が衰えるっていうのがやっぱ凋落として見なされていくみたいなことは一般傾向として全体的にあった。そうですね、そりゃそうやろな、はい、そうだね、あとねなんか交通機関とかもありますからね今はね。そうですね、うん、はい、普通にずっと長い距離移動するとかきついから、うん、それは使えんわこいつってなりそうです、うん、そうですね、うん、はい、あとは女性の老人化っていうのがどれぐらいで捉えられてたかっていうと、うん、一般的にはですね女性が閉経すると年寄りとして扱われるようになるらしいです。これはただヨーロッパでの話ですね。ちょっとアジアはデータがなくて分からなかった、うん、僕たちが調べた限りは、うんうん、ここも人文学が進んでないから分かんないってやつですね。これもですね今の概念で言ったらもうありえないってなるんですけど、うん、容易に想像できるんですけどね、これ出産という人生の主要な機能が果たせなくなったというふうに見なされて老いの始まりとして見なされると。なるほど。ただこの興味深いところが、うん、あの女人禁制みたいなところあるじゃないですか、男性しか入れないとか、うんうんうん、あそこに閉経後だと入れたりするらしいです。これは権利逆に獲得してますね。獲得している。はい、例えば乱馬族という族の話なんですけど、うんうん、閉経を過ぎた女性が多くの場合男のサークルに入ることを認められる、うん、まあ、女に課せられた多くのタブーから解放され彼女らは男たちと並んで部族の問題解決にそれなりの役割を果たすことができるっていう風に書いてありました、ね、うん、面白いですね。面白いですよね。だから出産可能か可能じゃないかによって扱いが全然変わるっていうことになります。ちなみにその、 あの障害の歴史を調べた時に、うん、古代メソポタミアでは子供が産めない女性はもう障害者として扱われてたんじゃないかなっていう考察があるんですよね。だから子供が産めるかどうか出産できるかどうかっていうのはまあ昔の人たちにとってはもうかなり重要な一つの物差しだったっていうわけですね。なるほどなるほど。そうですね、うん、なんで女性の老人化みたいなものに対してはより厳しいなんていうか扱いとか見なされ方をしてたりするなっていう気がしますね、うん、あの調べた限りですね、はい、うんうん、でそれがなんでわかるかっていうとその歴史的文献の中で老女ですよね、うん、老女がやっぱり扱いが不遇なんですよね、その文学作品とかの中でね、うん、実際どうだったかっていうのはやっぱりちょっとあんまりわかんないんですけど、うんうん、その研究が進んでないのもあるしデータが元々のデータ自体が多分少ないのもあって、うん、ただその例えばグリム童話とかの中で女性自体が扱いが悪い上にそれがその老女ってなるとより扱いが悪くなるみたいなことがやっぱあったっていうふうにまあ本には書かれている、うん、なるほど。
ていうところがありますね、うんうん、はい。で今までこう年齢で老人区分してなかったよっていう話と個人差がめちゃくちゃあったよって話をしてきましたよね、うん、じゃあこの年齢で老人認定するようになり始めたのっていつからなのか、そうね、なんですけど基本的にですね、まあ、ずっと年齢区分してなかった、うん、で年金が登場する1950年頃に初めて年齢によって区分するっていうのが一般化していった。めっちゃ最近っすね、はい、なんか70年前からですね、うん、それまでは基本的にだいぶ個人差があった。なるほど、はい。でこの1950年頃になって一般化したっていうのはその全体がそういう風に年齢で区分するようになったのが1950年ぐらい、うんうん、ただ一部の特権階級を年齢で区分するっていうのは結構昔から実は行われてます、ヨーロッパとかでは、うん、それがいつ頃かっていうと中世ですね、キリスト教社会ぐらいからはそのように行われていた、うんうんうん、はい。一部の人たちが年齢によって区分され始めるのが中世ぐらいからであると、うん、ヨーロッパはねっていう話ですね、はいはい、はい。ですね、これがどこから生じたかっていうとキリスト教の中に人生をいくつかに区分する考え方があったそうです。うん、セビリアというスペイン の、 あのイシドルスというですね大司教がいるんですけど、うん、この人が、広めた考え方の中にその人生をですね5つの区切りで考えるみたいなやつがあって、それが一応年齢で区切られてるみたいなんですね。なんか幼年期みたいな、なんか7歳までは幼年期とかね、で14歳までは少年期とか、21までもしくは28までみたいなのが青春期みたいなね、で45歳ぐらいまでが青年期で70歳ぐらいまでが壮年期みたいな、こういうまあ切り分け方みたいなのが上流階級でのみ広まり始めます。はい。この上流階級でのみ広まってきた年齢区分みたいなのがキリスト教概念の中で末法思想的な、なんか世界そろそろ終わるんじゃねみたいな思考が流行ったりするんですよ中世に。その時に自分個人を救済してほしいというそのニーズが生まれてくるんですね。ここはあんまちょっと詳しく知る必要ないんであんまり詳しく話さないんですけど、まあそういう考え方が流行った時があるんですよね。でこの時に人生の最後らへんもう少しで死にそうだなと思ってる人が修道院に入って隠遁するっていう風習ができるんですよね。上流階級でのみですよ。多額の寄付をできる人間しかこれできないんですけど、この時に初めて老いたから引退するっていう概念が、まあ、ヨーロッパで出てきた。へえ、うん。これわかるかな？この概念ができることが特殊だったってことです。ずっと働けるか働けないかで分岐しており、うん、働けなくなったら多分社会からパージされてた。はいはい、長い間ね、はいはい、古代とかだと。それが中世になって、あ、まあもちろんあのエリアによって違うんですけどね、うんうん、みんながみんなパージされてるわけじゃなくて、うん、ある程度その敬われてるところも文化もあるんだけれども、うん、普通にそのさっき言ってた締め殺されるみたいなところも普通にあったわけですよね、うん、それがこのように上流階級の中では引退して今までいた社会と違う社会に移行するみたいな概念が初めて出てくるってことですよね。僕たち定年とか当たり前のように受け取ってるけど、ものすごく特殊な考え方なんですよ、うんうん、なるほどね。で、年齢で区切らないと、それができなかったから年齢で区切る必要があったっていうことになるんですかね。逆ですね。年齢で区切り始めたからこういう概念が出てきたってことをこの本では紹介されてるわけです、そうなんや。キリスト教概念の中で年齢で区切るみたいな考え方が土台としてあって、はい、その土台にそのさっき言ったその世界滅びるかもみたいな宗教的概念と滅びる世界の後に自分の復活を願って救済してほしいというのがあって、神にもう少し実験したいみたいなニーズがあったんでしょうね。だから現実社会から離れて修道院に隠遁することによって個人的救済を叶えていこうみたいな流れが出てきて、それがその区切りの概念のところと符合したので、この区切りのところでそれをやろうという流れがここで初めて生まれてきたっていう、ね、年齢で区切る概念が社会に実装されたっていうイメージですね、うん、すげえな。区切り出したからこうなったっていうのがすごいな。だからなんか教育の歴史の時に子どもの発見みたいなのがあったんですけど、うん、あれにもなんかちょっと似た、そうですよね、感じましたね、はい。でここで初めてその修道院の生活の中で老人だけの世界っていうのが出来上がるんですよね、うんうん、養老院の原型みたいな感じって言われてるんですけど、うん、老人ばっかりを集めるってことはなかったわけです、うん、確かにね、うんうん、それは大家族の中で老人もいれば子供もいるっていうのがこのホモサピエンスの基本的な習従じゃないですか、うん、
これをそのある年齢区分の人たちだけをボッて集めて違う生活を営ませるみたいなことがここで初めて起こるわけですよね。これも子供と一緒じゃないですか。まあ子供と一緒ですよ ね、 ね、はい、でこの風潮っていうのがその8世紀には徐々に広まって、11世紀のカロリング朝っていう、これはフランスだね、うん、そうだね、まあ、カロリング朝は、うん、っていうところで、まあ、最高潮に達したというふうに言われていると。そしてフルダ、コルベイ、サンギャル、レシュノというね大修道院っていうのがあるんですけどね、うん、全部今修道院の名前だったんですけど、うんうん、こういうとこには高齢者用の宿舎があったそうで、うん、まあ、ここに裕福な隠遁者が多額の寄付を納めて修道士たちと共に隠遁生活に入って、まあ、人生をそこで終えていくっていうのが、まあ、何度も言うけど上流階級の中でのみ行われており、うん、庶民はこの時代においても基本的には年齢での人生区分はなされておらず、うん、働けるか働けないかで分岐しているし、多分働けなくなった人っていうのはすごく不遇な状態になったと思われます、うん、まあ世話されている家族もいるでしょうけど、うん、本当にその捨てちゃう家族もいるみたいな、うん、なんかその個人差がある状態ってことですよね、うんうんうん、はい、なので年齢区分が非常になんか特殊なことであるっていう話をしたんですけど、うん、はいはいはい、肉体が衰えるっていうのは傾向があって、全文明通して見た時に平均でいくと60から70歳ぐらいで肉体が衰えていって、うん、そのような扱い方を、される衰えた扱い、要は老人化していくっていうことがあるそうです、うんうんうん、これちょっと複雑というか、うん、矛盾したことを言ってるように聞こえるかもしれないんで補足しますと、うんうん、年齢区分はほとんどの人がしてなかった、はいはい、で一部の上流階級のみがし始めた、うん、中世には。で基本的には老人か老人じゃないかはものすごい個人差を持って見られていた、うん、敬われる人もいれば、邪険にされる人も、同じ社会においても個人によって分岐していた、うん、で社会によっても当然分岐していた、うん、でその中で個人差があるとはいえ中央値みたいなのがあるわけじゃないですか、はいはい、それが60、70ぐらいだったという話をここでしてるわけですね。個人差があるんだけど、うん、その平均で見るとこれぐらいの年齢の時に働けなくなっていく人が多かったんだっていう話をしてる、うん、へー、なんかこれ今と変わんない。そうなんですよ、うんうん、これ今と変わんないんですよですね、はい、なんか僕の感覚的にはどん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 伸びてってる感覚があって。そうですよね、昔は30歳ぐらいとかで45歳ぐらいになって、それで60歳ぐらいになったのかなって僕も思ってました、うん、そしたら昔から、うん、昔から60から70ぐらいだったそうです。ほう、だから人間の体の生物学的なあれはあんまり変わってないってこと。変わってないってことですね。ですよね、はい、うん、その幼児死亡率とかその病気死亡率は多いんですけど、それで死亡しなかった人たちっていうのはやっぱり60、70ぐらいがターニングポイントになるっていうのが、うん、動物としてのなんかあるのかもしれないですね、うん、なるほどね。ちょっと医学的見地から僕わからないんで、はいはいはい、適当なこと言えないですけど、うん、まあ、このような見解が書いてあったね、うん、なるほどね、はい、ちなみに少し補足すると、日本の歴史においてもどの年齢ゾーンを老いとして捉えるかっていうのも大体重なっているんですよね、うん、例えば日本の昔の使われた例えば律令だったりとか、あとは医学書とか、あとはそのね、うん、平安時代のそのなんか宮廷での儀式のマニュアルみたいのを見ると、例えばその律令とかではその大体65歳以上が老年期に入るっていう風に捉えられてたし、医学の中でも60歳以上、あとは宮廷の儀式のこう文脈ではまあ50歳から60歳っていう風にまあ幅があるけれども、大体これぐらいがこう老年のゾーンだよねっていう風な記述が見て取れるんですよね。これもなんかね、今の感覚からしてもそこまで遠くは離れてないですよね。そうですね、そうですね、うんうん、あと年齢区分をしてないでずっと言い続けましたけど、うん、律令制が機能している日本や官僚制を強いている中国は多分年齢区分をめっちゃちゃんとできてます。そう、ちゃんと社会の政策としてこう落とし込まれてる。そう、律令制っていうのは官僚制で何歳になったら田畑を与えますとかいうことをやってるわけだから、うん、戸籍を作って戸籍管理して、うん、今誰が何歳かっていうのを全部管理してるわけですよね、国家が、うんうん、そのような社会っていうのは、まあ、基本的に中国と朝鮮と日本の一部の時代しかないんですけど、これらの社会では多分年齢区分はあったと思われます。そうだね、ただ研究が少なくてよくわからない、ね、うん、まあね、もうそれはシンプルに行政にとって必要だったからですよね。そういうことですね。区分しないとあのううとなんかわけわかんなくなるから、うん、そうそうそう、多分戸籍とか年齢みたいなそういうデータベースを作らないと統治が困難な国だったんでしょうね。こういう区分をしてる国では年齢のさっき言った還暦みたいな感じで区切り区切りで
祝っていくんですけど、うん、まあ、中国から、まあ、日本に移植されたお祝いに三賀って算数の三に、うん、賀称の賀で三賀っていうのがあるんですけど、これはなんか40歳の時に祝うお祝いらしいです。あ、もう終わってるじゃないですか。老いの始まりが三賀らしい、僕もあと少しですね。もうわしはそんな年か。そんな声出せるんだ。だからこれまで老いっていうのが年齢と関係なくて、誰が老人かっていうのは働けるか働けないかって決まってたっていう話をずっとしてきたから、うん、まるで昔の人たちが老人で老いっていう現象を理解してないかのように受け止められたかもしれないけど、全然そんなことなくて、老いは老いとしてちゃんと観測されてるんだが、それをなんか社会的実態として管理するみたいなことはあんまりしてなかったんだっていう話なんですね。それによってなんか扱いを変えるっていうこともしてなかったってことです、うんうんうん、まあ、その個人差があるっていう話ですよね、うん、扱いには、うん、今は僕たち基本的には一律で何歳になったらどうとかやってるけど、うんうん、そういうのをやってなかったからだよっていう話ですよね、うん、面白いですね、うん、まあ、あとやっぱ衝撃だったのが、その普通に60、70で老いるっていうのが決まってるっていう、なんか人間のシステムとして、うん、だから僕ら結構人生50年みたいな言葉があったから、うん、もう50で死ぬから40後半は老いみたいな感じで、なんていうんですかね、ストレッチするような感覚なんですよね、うん、今の平均が90だったとしたら、それが50にだから8分の5になるみたいなイメージだったんですけど、そうじゃなかったっていうのが結構衝撃ですね、うん、ちょっとだからあれですよね、やっぱ僕たちのバイアスが勝ってんでしょうね。勝ってますね、はい、はいはいはい、ちょっとまたヨーロッパに話戻りますけど、うん、さっき一部の上流階級が人生に区切りをつけて引退するという考え方が出始めたっていう話をしましたけど、17世紀ぐらいになるともう少し広まっていってですね、裕福な農民の間でも60歳頃で相続が行われて引退し始めるということが起こります。はい、もともとだから貴族とか宗教者とかだけだったのが、まあ裕福な農民の間でもこのようなことが行われ、まあ要はその引退できる余裕を持っている人たちが引退し始めるというのがヨーロッパにおいて行われ始めるのが17世紀だったということになりますね。徐々に広まっていったんだってことになりますよね。どういうことだ。つまり引退の概念が末端まで、とはいえ裕福な農民までを含めても多分過半数超えてないので、全然過半数の人たちはその今まで通りの個人差ある認識をしてたと思います、うんうん、はい、で老人社会保障みたいな法制化するという気風がフランス革命の時に出てきます、うん、そうですよね、フランスの社会思想家の人たちっていうのはそういうその人権という概念を持ってるからそういうのが生まれ得ますよね、うん、はいはいはい、しかし実際には国家財政の軍事的支出の圧力が大きすぎて現実にはほとんどそういう社会保障は実行されなかったそうです、ね、金かかるからね、はいはい、うん、これが実行され始めるのがだから戦後なんだよね、うん、だから1950年代に行くわけですよね。そうかそうか、はいはいはい、あとは19世紀になるとビスマルクがね何度か出てきましたよね、古典ラジオで、うん、ビスマルクも老人への金銭的援助を国家政策として発表して、うん、まあ、こういう発言もしてます。資産のない国民のために一般的な保険を創設する社会的な意義は私には計り知れないほどである、うん、国民の圧倒的大多数を占める無産者、その財産がない人に年金受給権のもたらす感情を持って保守的革新を抱かせるのは基本的なことである、うん、ちょっと難しいですねこれね、うん、僕も何言ってるか分かんないですねこれ、うん、うん、なぜ労働の戦士たちが公務員のように年金をもらえないのか、まあ、年金の話してるけどね、これ、うん、なるほど、年金もらうべきじゃないみんなって言ってるってことですね、はいはいはい、うん、でビスマルクがこういうことを言い始めてから、うん、ほとんどの先進諸国で年金制度っていうのが導入され始めると。でこれがほとんどの人間、まあ、国民全体に行き渡ったっていうのがさっき言った1950年代、はいはいはい、だから何言ってるかっていうと年齢区分するっていう概念はなかったんだが、中世ヨーロッパぐらいからヨーロッパの話ですね、うん、年齢区分っていうのをし始めて、それが徐々に徐々に広がっていって1950年までのその何百年間をかけて一般化していったってことを言っていますよね、うんうんうん、でアジアにおいては多分年齢区分っていうのはものすごく初期から行われていた、うんうん、東アジアにおいては、うん、はい、官僚制を強いてるからですよね、うん、っていう話なので、うん、老人が何なのかっていう話を今してるんですけど、実は、うん、はい、戻ると、はい、うん、老人が何なのかっていうと、その年齢区分によって一律化されてるけど、もともとはものすごい個人差のある
扱いであったっていう、めっちゃ当たり前の話がこれで分かりますよね、うん、そうですね、はい、だいぶ話してそれが分かったですねめちゃくちゃ当たり前ですけど、そうですよね、はい、なんか老いの中心的概念として、あの生産活動とか、まあ、再生産、あの生殖再生産できるかどうかみたいなことがポイントとしてあって、うん、でそれが生産とか再生産とかができなくなった人っていうのは、あの老人と基本的には見なされていたんだっていう話で、はい、でそれがあの国民国家が誕生した時に、まあ、人権の概念みたいなのが出て、うん、でその働けない人を社会的に救済しなきゃいけないよねっていう話の流れになってきたんだと、うんうん、でそれが実装されたのは1950年代以降なんだと、うんうん、でこれが実装する時にその行政サービスとしてそれを届けなきゃいけないので、年齢区分みたいなのがすげえ大事になってきて、で僕たちはその社会で生きてるから、うん、ある年齢を過ぎると老人になるよねっていう感覚を今持っちゃってるっていう話。なるほど、なるほど、なるほど。30歳だからどうとか、アラサーとか、うん、アラフォーとか、アラフィフとかも全部それだよね。僕たちは本来この話を聞くと、さっき僕は当たり前だと言ったけど、うん、まさに自己認知バイアスに気づいてほしいんだけど、うん、これを聞いてる皆さんにも、うんうん、あの年齢区分をするというのは当たり前ではなかった。そうだね。でも我々はそれを聞いたらそりゃそうだろうと思いながら、めちゃくちゃ年齢で区分してるわけです。出ますよね。うん、はい。アラサーだからアラフォーだからとか、でも本当は個人差があるんですよ。それは精神的にも肉体的にも衰えには個人差があるからですよね。当たり前じゃないですか。当たり前ですね。でも当たり前のことを僕たちは当たり前のようには扱ってないんですよね。ものすごく年齢区分を重要視してる社会だから、中世とかの人間に見せると、なんでそんな年齢にこだわってんだろうって多分思われる人たち。そうだね。物差しとして使いやすいっていうのはあるけどね。年齢っていうのは一律化しやすい、ね、でも一律ではないってことなんだよね。ですよ、年齢によって一律ではないというクソほど当たり前なことを、僕はこれを読みながら、自分はそういうことが分かってなかったんだっていうふうにめっちゃ年齢で区分してんなみたいな、だって30歳になったからどうとか思ってたもんね。関係ないんでしょうね本当は。本当にそうやな、うん、年収とかもそうですよね。40歳までに年収をどうとかね、はい、関係ねえんだよね、うん、そんなの、 あの一律化できるものじゃないんだよ元から、うんうん、マジでそうやわ。さっきの話は社会保障を渡すための国家的要請からしか年齢区分っていうのは出てこなかったんですよ、はいはいはい、面白いよね、うん、そうね、もう30なのにこうしろとかね、おかしい。だから42歳だから翻訳っていうのもおかしいのか今俺は、うん、だから42歳やけど翻訳じゃないのか、うん、そうじゃない、そうじゃない、いや42歳は翻訳最悪や、じゃあ役としか、なんか本当年金とかそういうなんか社会政策もそう、うん、社会保障政策にしてもそうだし、うん、あとはその医学の面でいうと、その知能の発達段階みたいなことが だからだんだんと分かってきて、それによってもその年齢っていうのはすごく区切りとして使えるもんだなっていうことが、やっぱ近代20世紀後半になってだんだんその暦年齢で区分するっていう区分がすごくやっぱ強化されていったんですよね、うんうんうん、あとはその誕生日の習慣、誕生日になると絶対祝うみたいな文化的なこう習慣が定着していったっていうことも、やっぱ暦年齢で判断するっていうことをですね、こう強くしていったっていうのがやっぱ流れっていうのがあるんですよね。でそれによってやはりそのさっき深井君も言ったんですけれども、もうみんなまとめてとりあえず年齢が一定以上になると多数の人間を老人という匿名のカテゴリーの中に押し込むっていうことが社会的に生まれていったっていう状況になってますね。まあどっちの側面もあるよね、うん、いい側面もあるし、それによって生じるそのデメリット側面もあると思うんですけど、うんうんうん、まあ、我々の社会はそういう社会だっていうことが他の社会を見てわかりますよね、うん、これで。あとなんかマーケティングみたいな話の中でも結構便利に使われてるような気がしますね。そうですね。実際聞くじゃないですか。20代向けのマーケティングと40代向けのマーケティングって違うから、はい、そうですね、興味も、うん、分かりやすいですからね、そっちの方が。やっぱそれで結果が出るから、それを使うと便利に、うん、っていうのもあるような気がする、うんうん、はい。ということで結局ですね、まあ、老人とは何かの話なんですけど、うん、個人差がめちゃくちゃあって年齢区分するみたいな特殊なことを中世ぐらいから始めたのが徐々に広まって、まあ、その1950年代以降先進国における全員に広まっていったんだという話をしてきました、はい、で次回はですね、この老人とみなした対象をどのように扱うのかという話をします、うん、社会が。なるほど、うん、これは社会によって当然違うはずなんだけど、うんうん、どういう風に分岐しているかっていう話を、うん、第2回はしていきたいと思います、はい、いやということで、はい、もうワクワクは止まりませんよ私は、はい、ということで、はい、今回は以上ですかね、はい、ありがとうございました、はい、アイス。
Hawaii. Suzuku.